友多分達の200いけないぐとら思いう。で、ですね。あとは、人少接ねえ続切れな。一人出たら一周待って戻ってこなかったら配送を押すので、OK を押してください。あと何か質問ありますか？ちょっとあんまホストやったことないんで、こんな感じでいいですかね。いいと思うよ。問題ないです。うん、いいんじゃないですかね、10番さんの。普通だじと思ゃあ、うけど。始めていきうん。ます。お願いします。はい、薬害はどうしますか？自分お金ないんで、なしがいいで。じゃあ、なしでは了解なです。しでいいんじゃ始めない？ます。うん。あるとね、本当に薬買う人いるからね。お金持ってる人も薬買いまくってね、有利になるからね。うん。薬あったらそれは無敵だからね。無敵っつうか、まあ、釣られないからね。役職をお日本選び人。ください。よほどのことが選ない択と。しない場合、霊能と余かっていでる漏ら役されるっ職ていがう流れじラゃンなダいム限でり振りは分けね。られます。あなたのや役っと職ゲーはムできるね。村人穏やかにでゲームできす。るね、やっと。夜が更けました。うん、疲れだ人狼もに気をつけてください。う。やっと村でゲームできる。慣れてない人ラジオが多いと難しいんだよな。でも初心者と歌ってるけどみんなこれ見ないで来てるかもしれないしね。本当に初心者だからって言って初心者で来てるとは思う。初心者よって言ってベテランでも来て本当るにからね、私じゃゲームない自の？体が。なんでそんな嘘をつく必要があるの？俺最近この女の人が話すようになったんだ。なんでそんな嘘をつく必要があるのとかって。ちょっと前まではなかったんだけど、2、3ヶ月前までは。夜が明けまし誰がた。話してんのかなと思ってたよ。昨夜は誰も死にませんでした。発言ターンに入ります。6番あ、のプラレスイトヤーが1。発言します。はい、お願いします。占い師でした。ランダムで2番3白。ランダムで2番3白です。把握お願いします。うまい人そうでベすテね。ラまあ、ン1で周も目来て1番るってこの位置なのだろうで、からね。霊能の方まあ、は、悪いけど、1初周目心か者らじゃ口ない頭よ出てね。きてほしいと思ってます。多くの人2は周初目に心なっ者じてゃ精ない。査こしれ、づらくなっちゃっ5て、つ皆でさんにゲーム情でいいん報じゃをね。コンプするのが一番きついんで、岸さんに関しては、グレー詰める盤面、例えば21番面とか、僕の対抗が1人、霊能が1人確定したとか、そういったグレーを詰める盤面のみ、騎士は出てほしいかなというふうには思ってます。ぐらいかな。まあ、2周目、そのあたりの指示はしたいかなというふうに思っていて、なるべく情報は欲しいですね。前の人に触れるとか、そういった情報を落としていかないと、この位置の考察ってめちゃめちゃきついんで、はい。お願いしますっていうふうな感じかな。まあ、ぐらいですかね。はい。なんで、まあ、皆さん情報を落として、しっかりと狼を見つけていこうっていうふうな姿勢を持っていただければと思ってます。占いにしろです。お願いします。7番のプレイヤーが発言します。おはようございます。7番です。霊能者です。霊能者。はい。霊能者です。6番さんが2番さんにしろ、把握しました。そうですね。6番さんに関しては、まあ、進行論を話してくれました。まあ、それは白でも黒でも、多分みんな初シ心者やねんンやろ、とこれ。村でも狼でも見えるああ、こいいとなや。んでそすの、まあ、が、普通にゲームできるまあ、し。発言伸ばしていきたいという意思は感じたので、印象は良かったかなと思っ同てま心す。者のそうで募す集ね。要項と合ってないってまあ、のはそれ対けどいい抗、よ。まあ、自分のね、対全抗然出ゲーてムくでるき可る能わ。性、まあ、あると思いますが、出てきた場合は村目線、真偽がつかない場合は、ロラーという選択肢が多分取られるでしょう。ですが、できれば自分は決め打ってもらいたいと思ってます。決め打ってもらえるように、しっかりグレー考察など頑張っていきたいと思いますので、村人支援、皆さん頑張っていきましょう。以上です。8番のプレイヤーが発言します。はい。令和2章だったら釣り切りでいいと思ってます。よほど、陣内目の発言がない限り釣り切りでいいと思ってます。6番の裏に関しては、結構印象がいいですね。グレーツの場合の岸田進行と、あとは話していく、情報誌っていう視点が、まあ、占い師っぽいかなと思ったんで、6番の印象はいいと思ってます。なんで、6番が陣内やった場合は、占い師結構頑張らないといけないかなと思ってるし、6番死んだったら、まあ結構強いかなと思ってるんで、頑張ってほしいかなと思ってます。はい。そうです。落ちてる状況、情報、そんなにないですね。この状況だったら。はい、以上です。9番のプレイヤーが発言します。はい、占い師をします。5番白。5番白です。対抗は、出てるので、強靭もあるのかなと思います。で、1周目に霊能出てって言ったけど、霊能1周目にあんまり出てほしくなかったんだよね、7番さんで。うん。
まあね、そこはいいかな。とりあえず、フルオープンがいいです。占い師目線はフルオープンの方がやりやすいです。でも、まあ、真の霊のいる場合と、騎士がいる人、騎士の人か。騎士の人は、出たくなければ出なくてもいいですけど、占い師目線はフルオープンがいいです。占われても文句言わないでくださいって感じです。8番はまあ2周目。はい。1番のプレイヤーが発言します。お願いします。もう前半1で結構役出てきてるんですけど、まあ、6番さんと9番さん対抗でね、2番さんと5番さんが片白ってことなんですけど、まあ、今の段階だとまあ8番さんの方が発言はしっかりしてて、まあ、かなと思います。9番さんは例の1周目に出てきてほしくなかったんだとしたら、その理由がちょっと欲しかったです。私は1周目に出てきた方がいいと思ってるんで、村としても、自分が占い師だとしても。でフルオープンは別に、で、まあ、グレー詰める場合はフルオープンなのは分かるんですけど、まあ、占い師を見るために。でも、2になった場合は別に、騎士さん潜伏の方がいいと思うんで、その、まあ、そういう理由から今のところ、熊さんの方が新名かなって思ってます。まあ、各城先のね、発言はまだ聞けてないんで、ってところもありますが、で、まあ、霊能者さんまだ1人目なんで、とりあえずちょっと、まあ、別に怪しい発言はなかったかなって思ってて、まあ、8番さんは結構、そうですね、福間さんへの印象、私も良かったと思うんで、この印象はいいです。2番のプレイヤーが発言します。おはようございます。6が2の白だし、9が5の白だし、把握しました。7が0の了解です。9番さんが騎士を、なんか、あれだったよね。言わなくてもいいけど、みたいなことを言ってましたね。そうですね。今のところ、ちょっと、なんもないですね。はい。そう、私、初心者なんで、本当に初心者なんで、すいません、下手くそなんですけど、お手柔らかにお願いします。3番のプレイヤーが発言します。初心者、初心者って言っちゃうと。です。ですね、まず占い師について、大体1番さんの便乗になっちゃうんだけど、9番さんについて、ゲームあんまり無駄にないかな、上手い人だ、あるってわけでもないけど、理由が欲しかったってのは正直ある。古いってどうやって出したっけ、はい、それだから9が怪しいとかはないけど、まだ6級の精査はついてないです。うん、若干僕も視線が合うって点だけだけど、6の方が新目に見えるかなってだけ、まだ6級どっちが黒いとか思ってないです。7番さんについてなんだけど、決め合ってもらいたいって発言が若干、ロアにか、それで7が黒だったかとかないけど、もし対抗出てこなかったら7は死んだし、そこで白黒とか言うつもりはないけど、そこが若干引っかかるかなってところだけ。はい。3番は、うん、もし対抗出たときはもうロナーがセオリーというかね、一陣道釣れるんで、一陣街釣れるんで、感じだから、そこ若干製造意欲がちょっとあったのかなってところが引っかかりました。うん、7番さん一人しか使用なかったら7三振なんで、はい、それはすいませんって感じです。2試合目考察伸ばします。4番のプレイヤーが発言します。使用、9使用、9使用。で、9番って占い使用してるのよ。ってことは強靭なのよ、あいつ。で、6番が多分狼です。で、今日は6番釣りはやめてください。今日9番釣りましょう。なんでかっていうと、ここで狼釣っちゃうと、ベグられます、自分。うん、ベグられる。噛まれます、自分が。でも、狼が残ってれば自分が噛まれることはありません。だから今日は9番さん行きましょう。強靭の。皆さん目線、多分9番さんの印象ってそこまで良くないと思ってるんですよ。9番さんの芯切っちゃってください。だから今日9番釣りましょう。で、占い師さんは今日自分たち守らなくていいです。占い師さんなんて守らなくていいです。今日、霊能さん守ってください。それだけ言っておきます。でもし7番しか本当に出なかったら、今日7番守ってください、マジで。うん。それだけ言っておきます。まあ、5番さんが出るかは分かんないけどね。うん。で、牌の精査ですよね。牌の精査。86が印象がいい。うん。1番さんが86印象いい。8番さんは6の印象がいい。まあ、その後ですね。まあ、2周目以降によると思う。5番のプレイヤーが発言します。うんうん。盤面どうなるか分からないからね。最後にラストウルフを釣らないといけないからね。心が8、1、2、3のラストウルフ誰だろうって思ってるだけでね。と言いながら実はね、人狼グリーンに人がいるのかなとかと思いながらさ、別ゲーのこと考えてた。別ゲーでも人狼ゲームのね、人狼殺数にも人口増えてほしいなと思いながらね、1、2番の女性陣が特に頑張ってほしいなと。女性が増えれば人口増えると俺は思ってるからね。どのスマホゲームでもそう。
女性の美女キャラクターを使って、男の、俺たちみたいな奴らが、それをガチャで引くと。世の中で女性で回ってるからね。うん。そう思いながら、ぼーっとしてたわ。ってことだね。アクロ釣りたいね。でもまあ、今日は占いだと思うけど。まあ、白露釣りたいですね。狼釣りたい。もう最後にこれがかっこよく決めたいね。うん、以上。6番。何も話聞いてなかったわ。プレイヤーが発言します。じゃあ。はい、2周目ですね。お願いします。現状ですが、ムラスラって9番さん。じゃあ9番つらいじゃん。3C 狼において、9番が狼、4番が狂人だと思っていて、4番が急に白を打ったから9番さんがスラしたんじゃないかなって現段階で思っているんで、今日ってグループ名ですよね。21番目なんて騎士は出てほしいと思っています。はい。急釣りでいいんじゃないと思ってますけど、ね。いいよ。うん、俺も、俺が4番強人だと思った理由としては、4番っていうのは、俺の芯に気がついて、9番に、白を打つことによって、俺を釣りに持っていけるからっていう風な思考だと思った。ただ発言は9からでいいっていう風に言っているけれども、4番って、ベグ神で、ベグられる可能性があるっていうんだけど、ベグられるって、人間側から出る発言じゃないと思っていて、この場合の金において、噛まれてしまう可能性があるっていう風な発言側からが、ベグられるっていう風な思考っていうのが、人外思考だと皆さんは分かっていただきたいと思っているかな。ベグル、ベグル2番のために解説した方がいいと思うね。8、1、3に関してなんだけれども、3番さんがしっかりと霊能に関して、精査していたっていう風な面を考えると、3番の印象が今のところはいいかなと思うけど、それぞれみんな俺にすり寄ってるような感があるんで、全員狼の可能性もあるが、現状9釣りでいいと思ってますよ。うん、9が、白もらって、4番が強靭で出て、9が、じゃあいいね、自分降りよっていう風な感じでしょう。じゃなきゃ、ムラスラの理由がわからないと思っているかな。ぐらいです。はい。騎士出ないのね。じゃあ、9が騎士じゃなければ9釣られてくれ。で、霊能さん色見てほしいと思ってる。7番のプレイヤーが発言します。おはようございます。2周目お願いします。そうですね。自分的には9番さんはないかな。片白だし。占い審議はついてないけど、どうだろうな。6番さんの、3番さんが印象いいって言ったのは、俺はちょっと視点が違って、そうだな。8番さんと1番さんは印象は良かった。で、5番さんはまあ、ほぼほぼ雑談だったし、まあ、なんだろう。あんまり印象がないっていうのは、印象がないっていうか、まあ良くはないな、印象。でも3番さんが俺ちょっと、とても印象が良くなくて、まあ、3番さんは9番さんを、ムラリがないけど、フラット。6が新芽だけどフラット。霊能決め打てって言ったのが引っかかるけど、まあ出てきたら、出てこなかったら新決め打つ。でもなんか、ヘイト集めたくないのかなと思ってて。うん、3番さんはちょっと気になってるから。で、2番さん、まあ、形だからまあ、触らないかな。で、どうだろうな。4番さんはね、しっかり発言してたんだけど、まあ4番さん目線、9番さんは対抗で出てるから、そこ強靭だからって、強靭釣り押す。そこはちょっと意味が分かんなかったって。俺は、強人よりはロー釣った方がいいのかなと思って。まあ俺多分一日しか生きていけないから、一角だし。だけど、なんだろうな。情報釣りだとやっぱ9番が良かったのかなって思うんだけどね。だそういう面で言うと4番さんは芯があるのかなと思うんだけど、まあ正直ちょっと4、6は精査がつかない。まあ現状、俺は3番でいきたいと思ってます。8番。のプレイヤーが発言します。はい、スムラシーをします。占い少女教官で、スムラシーをします。カリオ出てきていいと思ってます。で、占い審議6番が死んだと思っていて、まず4番に攻めてるの2番の白すきが してること、4番視点で6番が狼で9番狂人だとして、2番の白がつけていないとベック神っていう思考が成り立たないから、4番にしたと思ってるし、いろんな考えが長いで、4番視点で、9番に白が刺さって直下で、買い出しを推奨しないメリットがわからない。そんなに石裏なし神が恐れているんだったら、4番視点のグレー幅を下げるために買い出しすべきだから、4番にしたと思ってる。結構6番がしたと思ってるし、まあ一応、9番ほぼ人外だと思ってるけど、9番の人狼が強人か見極めたいかなと思ってる。6番が9番黒打って、まあ、人狼で黒くなるのは別にいいけど、9番強靭で、6番の、偽が分かって、めっちゃ黒くなって、6番の補佐をするって可能性もあるから、9番の色から占い精査はしないけども、9番ほぼ偽だと思ってる。
偽っていうか、ジュナやと思ってる。村沢セルメって全く持ってないから。今日5番塗りでいいと思ってますよ。5番塗りがないと思ったんです、逆に。9番のプレイヤーが発言します。5番釣りでいいの？おかしくね？ 8 番が一気に怪しくなった。6番に言うけど、4番は、9強6ローで見てて。村須賀してんだから8番でいいよ。圧倒的に攻めがあるから9から釣りでいいって言ってて、6番釣り用紙に来てないのに、4強9ローっていうのはおかしいですよ。6番さん、精査が。4番に関しても、まあそれ自体がおかしいんだけど、4番が9強6ローで見るならば、6ローを落とせばいいんじゃない？で、騎士に4番守ってもらえばもう一回占えるでしょう。だからどっちも言ってることがおかしい。で、4番が出てることから、4番が神じゃなくて狼だとするならば、8番の言う5が狼っていうのは、5釣りっていうのは成り立たなくて、9番の白が5に刺さってるのであれば、4番が陣外で出る必要はない。陣外じゃない、狼で出る必要はないから、4、5はキャンセルされる。まあ、それを、すらを見越して出てきてるなら、まあ別だけど。で、とりあえず1番は白いかなって感じはしたけどね、1周目で6、9のとこで6に、6が新芽って言い切ってるんで、結構1番は村かなと思う。だから4が偽の場合、3、4、4、5はあるけども、4、5はちょっと薄いかなと思う。で、8番が一気に怪しくなってね、今、グレーで怪しいのは3と8、だから3と8のランでいきたいかなと思ってます。そうかな、3番の2、3番さんのね、2周目聞かないと分かんないけど、5番はそんなに黒くないと思うけどね、うん、どうなんだろうね。どうだろう、8番が黒くなったなって印象です。で、6番もだいぶ2攻めかなと思ったし、死んだったら頑張って。1番のプレイヤーが発言します。9番さん最初5白って言ってましたよね。今9番さんも言ったんですけど、4番さんを私も偽で見てて、で、ロー、まあ、強靭な出てこないと思うんで、ローで見ているんですけど、ローだった場合、5番さんローはないんじゃないですかって思うんですよね。9番さんが5番さん。格好は、ああ、でもローなんだろうな。出てくるのかな。でも4番さんもなんで9行きたいって言ったのかが、6つって6番さん白だった場合に自分破綻ってなるのが嫌だったから9番さんにそのまま釣りたいって言った。狼にしかやっぱ見えなかったですね。村瀬した理由がもうちょっとあったらよかったんですけど、9番さん。なんか強靭残して、なんかどっかのこの中の狼を探が、すみません、追加します。探す方が難しい。もうほぼ強靭じゃないですか、9番さん。騎士でも何でもないのに。って思うんですけど。で、まあ6番さんでも3番さんの印象いいって言ったんですけど、私は、生存意欲があるから偽に見えるって、真だったら結構生存意欲あると思うんですよ。で、大体霊能に対抗出てくるのって強靭だと思ってて、で強靭だは結構釣り切られたいから生存意欲ないと思ってるんで、なんかその理論がよくわかんなくて、なんか逆になんか強靭に対抗出てこいって言ってるような感じにも捉えたんで、もうグレー9番さんじゃないんだったら私は3番さんかなって思ってます。ってとこですね。2番のプレイヤーが発言します。はい、騎士使用します。めまいするはしなくてよかったのに。白なんだからしなくてよかったけど、4番さんが発言したときに、なんか最後すごい9番さんをなんかすごい言ってたんで、ちょっとそこでちょっとイン、もう言い出したな。なんか9番さん、4番が本当は偽物で、9番を釣ろうとしてるのかなと思いました。すごい、なんか、言ってたんで、そこまでして言うことなのかなって、ちょっと思ってしまいました。騎士仕様でした。あとの人たちは、もうなんか、ちょっとよくわかんなくなってるんで、ちょっと、そこまで印象悪いとかいいとかはないです。はい。3番のプレイヤーが発言します。3番に弁解かな。はい。正直7番さんとバチバチやりたくないんで、はい、村なんで。あのね、なんでそんな叩かれてるのかわかんないんだけど、僕7番さんの偽なんて言ってないですよ、全く。だって結局、もし、僕、まだ4号って出てなかったんですよ、連の対抗とか。例の一人だった時に、なんて言うんだろうな。
ちょっと言おうとしたことされちゃった。その、ローかなと見れるだ、見れるって言っただけ、本当に。7番さんが偽とか言ってない、ちゃんと言った。まあ別に、わかんない。なんて言えばいいんだろう。あ、はい、ありがとうございます。ちょっと待ってくださいね。7番さん。整理したな。俺なんて言ったんだっけな。7番さんが生存意欲があるから狼と見えるって言っただけなんですよね、本当に。もう弁解言ってもそれしか言うことがないです。そこがちょっと黒く見られたんだったら申し訳ないですけど、うん、言葉が悪かったな、かなって感じ。はい。正直、他の方たちについては、なんか、釣り先とかがめちゃくちゃすぎても話がごっちゃになっててよくわかんないです。もう投票先についても誰も言ってくれなかったんで、僕もちょっと、まだ言わないです。言わないっていうか、投票先決められないです。はい。すいません。こんなことしか言えなくてありがとうございます。4番のプレイヤーが発言します。あ、なんで俺芯切られてん？普通におかしくね？8番さんさ、9番強に見てんならさ、別に俺なんて別に芯切らなくてもいいじゃん。だって9強なんでしょ？俺別に白出してもおかしくねえよ。1番もそうだよ。1番の方がひどいよ。1番終わって俺の黒い嘘一つも言ってねえじゃん。何言ってんって感じなんですよ。うん。で、9と2が対抗で、で、ワンチャン9が強靭があるんで、どうしよっかな。これ占い決めるっつの？いやでも、狩りから行くなら別に俺9番からでもいいよ。ああ、騎士でしょ？だから2番対抗でしょ？ああ、7、ちょっと待ってね。8番。8番が、レギュラーれるのが嫌だって、それが村志向じゃないっつって、6番かばったよね。でも俺ってさ、正直さ、9しか、そう、占い、あの盤面で9占い出てっけさ、強靭ってわかるんて。で、OK？ で、灰なんて誰も一人も占ってないわけよ。占ってないわけよ。わかる？でさ、もしもさ、今日、強靭、新切りで強靭行って、で、狼が残ってたら、僕って噛まれます。噛まれませんよね。狩人護衛って、できるだけ固定させた方がいいんですよ。自分噛まれないなら別に護衛なんていらないじゃないですか。そこで偽めって言われても俺困るんですけど。うん。ちゃんと理論は通ってはるはずですよ。うん。なんで理論通らないのに、わざわざなんか自分を偽めで置いて、旧強靭で置いてるにも関わらず自分を偽めで置いてるんですかね。全然わかんないっすね。全然わかんねえ。1も正直、1の方が正直わかんねえ。で、3番に関しては弁明だけ。で、5に関しては全然色つけねえ。どうすればいいの占い1、本当に。困るんけど。5番のプレイヤーが発言します。うん。じゃあ1か8か3行く？うん、だったらいいよ。または9でも行く？2番は騎士で出なくてもよかったかなっていう、9のスラノムも一見何なんだろうっていう。8番大丈夫？うん。狼ってさ、8番とか3番とか1番のこと言うんだぜ。うん、俺みたいにさ、狼であんなゲートできると思ってる？うん、びっくりするわ。あ、狼って簡単に釣れる人釣るんだって。あ、あと狼ってさ、誰も頼んでないのにさ、自分はスムラだって言うんだよ。うん、結構。え？そうだよね。チームプレイしてるんだよ。みんな騎士のふりをするんだよ。うん。隠すんだよ、普通は。うん。チームプレイとして成り立ってないのは8番だよね。うん。2と9はどっちかがわかんない。4と6は残したい。セオリーで4と6行くのは間違ってると思う。味でいいよ。あーでもな、3がな。弁明だけだったんだよな。7の気持ちを考えれば3なんだよ。どうすればいいんだろうな。あん、まあ、8と、3行く？弁明だけだったし。8も怪しいしね。4目線だと1は怪しいよね。4、6行くのは間違ってると思う。また9、2の騎士か、グレー、行ってくれるなら。どうすればいい？ 7 の気持ちを考えた方がいいのか。もうね、なんでスムラとかスカしたりするとか頼んでないのに騎士で出てくるんだろう。騎士で出てくる瞬間対抗出てきて、4、6が釣られんだよ。普通の村なら。絶対4、6行きたくないわ。まあ俺いいわ。俺は感情っつうかなんか直感で8、8、3怪しいけど。1が怪しかったら1はなればいいと思う。うん、俺8行くわ。以上。全プレイヤーの8。その疑いには、どんな根拠があるのかな。投票が終了しました。追放されるプレイヤーは
8番の遺言を発表してください。ああ、なんかすげえやる気が。明日は村でも悪いな。お前の発言で俺がされる意味がわかんないわ。村だったら悪いんだけどさ、蜂の考えも一つの考えなんだかな。あんまり進むだってすかすのやめてほしいんだよ。もうね、なんか、アホすぎて、言う気にもならないけど、急に村で2周盤面で、グレーこんな広い状況下で、鍵が出ない村って全くないし、で9番って怪しいよね。運ばれてたらどうすんのよ。運ばれてたらどうすんの。あ、もういいや。なんかもう。蜂の考えだと、100ポイズってグレーにいたらいいんだけど、9番は偽だと思ってるから、騎士のタイミングに任せた方がいいよ。2と9みたいに囲われてたらどうするのって話だから。出ることによって対抗出て、4と6の真の方を釣ってしまうという危険性もあるんだよ。だから出さなくていいんだよ。あとはもうしょうがないの、取られたらっていう感じの方がいいと思う。9番は絶対に釣ってくれ。9番本当に偽、絶対に偽。2番進行してくれ。あっちの考えはわかるけどよ、高度な考えになってしまってね。人狼に気をつけてください。じゃあなんで1と3を押さないの、なんで俺が押されんのって話で。俺目線も白もらってんだからさ、それ以上言う必要がなくなってくんじゃん。俺もあんまり話聞いてなかったしさ、あ、白なんだなと思って手を抜いてたわ。あっちで間違ってるのかもしれない。だけどもう、4と6はなんかわかんねえ、真偽がわかんねえ以上。6がさ、2、8が5。夜が明けました。こっちでもいい、1、9が6。昨夜は、一名の方が亡くなりました。なんで俺に言ってんの？6番のプレイヤーが発言します。初白なのになんで俺言ってんの？はい、占い結果9白でした。単純に騎士で出ているけれども、俺は本当に狼だなと思って占ったら9白だったっていう風な感じ。だから、騎士に関しては、新強で出ています。あっち白なんでしょ？ヨーマさんは狼になりましたっていう風な感じですかね。じゃあ違うじゃん。はい、村だったらさ、できたらスカスもやめてくんねえかな。どうなんだろうな。俺さ、3番の弁明がめちゃくちゃ怪しいから昨日3投票したんだけれども。隠して負けたらそれでいいじゃん。しょうがねえじゃん。そこを練習して訓練するしかないじゃん。騎士に関しては、でも結局そうすれば3とかだったの、やっぱり。3とかなんかみんなの直感通りの3とかになるよ。で、4番さんが1に、これギャンブルだな。4の1の殴りって別に不当だと思っているから、ラインを切りたかったのかなっていうふうに思って、2つ目の白が来いってあるかなとは思っているくらいかな。9つって2の方が安定策だったけど。さんま弁明だけで終わったもんね。あれだけ。3言ってもいいよ。ただギャンブルになるけど。勝ちがないよかったね。みんながあんまりにもさ、村が白ってことは村か。さんの発言聞いてたけど、やっぱりあの弁明はちょっとどうなると思ったかな。その位置で、仮に村だった場合、あれのやめてほしいんだよな。村でその結局村を追い詰めるっていう。出なくてもいいのに2番も出るしさ、なんで9番がこう出てきたとか。だけどね。2番は強人として出てるのか。ただ4への1への投げ口が4に対して慣れてない。なんかこう試合経験が少ない。だからなんで俺噛まれてんだよ、まず。すげえライン切りにも見えたっていう風な感じかな。一さんに関しては分からないって感じかな。はい。騎士新教なんで4番狼なんで、占いからいくらの4から言ってくれって感じですかね。もう決め打ちだね。はい、負けるよね。ぐらいです。安定策取りたかったけど、結局ここ1人白釣ってしまったからもう負けだろうな。はい、2周目お願いします。8番さん、申し訳ない。そうだな。8番さん、白でした。3番さん行けばよかったなと思って。俺もそう思ったよ。9番さん。だからさ、スムラ、だって言わないでほしいんだよ、スムラの人が。敵にチャンスを与えてどうするんだろう。騎士2枚出たら、占い師釣りだろ ?9 番はもう隠し占い師が消えたら終わるぞ、このゲーム。で出てるから。だったら9番占い師が強人置き。人気村はね、騎士使わないから。全くないから。メリットゼロだから。そうだな。占い師生産すればいいんだけど。で、占い師生産は俺はついてないって言ってたら、いけねえしよ、結局。どうかな。2番が出んだろうし、4番さん発言やっぱ強い感じがするんだけど。出なくていいことで余計なことやることが論理的に話してるの6番さんかなと思ってて。で、6番さんをもしロジックで考えんだったら、相方がいないんだよな。4番さんの場合は4、3、41って繋がるんだけど、俺的に。6番さんだとどこが繋がるんだろうって思ってしまうかな。あ、4番が、待ってよ。占いが新居で出て、6級ローローっていうのもあり得るのか。いや、ないよ。6級ローローはないよ。6番さんは9番を見せる、決め打ってるから、そこはないのか。白。難しいところだ。白になって、ただ強人のせいはある。俺、どう、
俺は3番さえ占ってほしかったな、どっちか。どっちかっていうか、両方には。難しいところだな。いやー、難しいな。いや、難しいな。ごめんなさい。僕の9占いって何なんだろうね。プレイヤーが発言します。1点もらって隠しろ作ってほしい。ああ、まず7番さんに言うと、6、9はありえないからね。9隠しろだからね。9は白、うん、隠しろ。うん。まあ、強人で見るなら勝手に見といてくれればって思いますけど、それで6の相方としては2です。はい。あるならね。6、2。まあ、4は真かなと思ってたけどね。6が9白打ってきたからね、9黒出さないのかなと思うよ、偽だったら。うん、なんか4のが偽なのかもね。で、4が狼だと思うけど、4偽だった場合ね、狼の場合は相方3か1なんだけど、3番は1周目に、7番のことを偽かもって言って叩いてきてて、まあ考察は薄いんだけどね。うん。で、9番ムラリないっていうのも意味わかんないしね、フルオープン強いからね、言ったけど。まあ、そこは進行論の違いでしょう。それで7番狼あるかもって叩いてる時点で結構ムラめだと思うんだよね。で1番が、1番のが怪しいと思ってて、1番は6神目で4に攻めてて、いや、しまったね。6の占いとしては確かに、騎士とか占い行かなきゃいけないんだよな。1番さんが6番さんの神を下げてきたら、でもな、2はもし神だったら出ないでほしかったわ。強人だったらいいんだけど。はい、だから、超人が狼だったらいいんだけど、騎士だったら出ないでほしかったな。うん、結局、騎士がコントロールされちゃってね。騎士噛まれてもいいのに、なんで5番さん噛んでるのって感じ。5番噛んでくれたのかなりありがたいけどね、自分視点はね。5番狼あるかなと思ってたから、5番噛んでくれたのは相当ありがたいと思って。あるわけないだろ、なので6、2か4で、かだと思いますけどね。狼が否定されんだろ、ほぼこんな向きしてたら狼だら、もう驚くわ、これ。お願いします。いや、だから9番さんはじゃあスラスだけなんでムラスラだったんですか、普通に騎士スラって言えばよかったじゃないですかと思うんですけど、普通に9番さんは強人で狼が占いに行ってると思うんですけど、2番さんが狼であの時点で別に釣られそうでもないのに出てくる必要なかったと思うんですけど、うん、どっちも困ってるよ、スラする人とましてや2番さん白状態になったのにいきなり騎士で出る人とかさ、うん、全然だから、ね、2番さん推進で見るんですけど、じゃあ4番さんが私に白ってたのが分かんないんだけど、その意図が分かんない。黒打たれると思ったんですけど、4番さんじゃ目線は3黒ってこと、3、6黒ってこと、8だったらな、8がスムラスかさなきゃいいんだけどな、2番さんの狼はないと思うんですけど、自分自己本位になってしまってんだよ、チームのこと考えないで。6番さん目線は騎士は騎士の出るタイミングに任せればいいんだよ、もう参加あれこの人怪しいなって俺みたいな人思っちゃうから、村同士で潰し合ったらダメだから、もう村は黙ってるべきなんだよ、黙ってるほしい。村はもうおはようございます。今ちょっと本当にごちゃごちゃで分からなくなってて出ないでほしかったよ。9番さんは私のことを6人初心者たちが多いと難しくなるのはもう日がセオリーじゃなくなっちゃうからな。でも私も本当に噛まれるあれがあったのか懸念したのか分かんないんだけど、どこを守ったらいいのかどこを伝えるのか分かんないんで、2番みたいなタイプなら逆に噛まれないで残ったりするから、できたら残っ黙ってて欲しかったね。乗っ取りの懸念があったか分からないけど、1番の村だったらね、8番の理論は分かるけど確定させたいっていう気持ちは分かるけど、確定させない中で誰が騎士かなとか推理しながら解くしかないよ。クマンさんからの指摘ですかね、申し訳ないです。本当に2日目は盤面ごちゃごちゃしてて、そうですね、7番さんと1番さんにも叩かれてちょっと弁明を必死に考えてたのと、なんか9も5も行く、なんかみんな釣り先が曖昧でちょっと盤面がごちゃごちゃしてて、なんか発言するのがちょっとなかったので、それだけです、申し訳ないです。まだ46の審議が分かってないんですけど、1番さんがちょっと怪しかったかなってなってます。9番さん、まあ確かに行動おかしかったですね。それで黒で2が白、2が線の理由を言ってないんですけど、ね、2が白で、1が怪しいから2が白で、なんか最後3って言ったんですよ。もうちょっとよく分かんないなと思って、ドライブが怪しいなと思って、必然的にちょっと4の線がちょっと落ちるのかなと思って、僕6線で見てます、今のところね。まだ4、6分かってないけど、1がちょっと黒いなって感じになっちゃったのでって、それが僕個人的意見です。今日は4いきます。はい。4番のプレイヤーが発言します。殴り不当だな。1しか殴れないんだよ、3番っていうのは。1はね、2の確かに白要素は言ってねえけど、木の強要素は言ってたぞ。うん。ムラスラするなら、騎士スラしろよって言ったんだよ。
うん、それがだから偽要素っつってんの。3番の殴りは大丈夫です。そうなんだよね。9番で、役は貸してもいいって言っときながら、ムラサラなんだよ。騎士なんだよ。ムラやって思うんですけどね。なんで9ラなんだよ。フルオープンが強いって言っときながら、フルオープンしてねえんだよ。9なんて別に当たると色つけんだよ。変な話なんだよ。今日、普通だって6番の位置で3疑ってんなら3売らないわよかったの、素直に。そうなんだよ。なんで6番9ラなってんだよ。普通に9釣りつつだろ。騎士なんて占う必要ないだろ、単純に。君は地下3占ってくれてる。普通に色つけるだろ、9番の位置っていうのは占わなくても。4番感情的な言い方になってからあれなんだけどな。自分でも9番で分かったら、ね、9番で分かったら、俺のこと知らないように8か3で失敗したな。あいつ多分ね、強人だと思うよ。うん、強人。だからもう強人、あとはお前の、ごめんね。君の位置で、もし、俺が狼だとしたら、君目線、強人位置ってどこよ。なんもないよ。うん。自分はだから、6、3オオカミの旧狂人だと思ってます。6、3オオカミの旧狂人。だって6がさ、別に3入れたことにさ、4を釣ったらダメだよね、予感がしたんだよな。別にいいけど、その後売らないよ、話じゃない。結構中途半端なライン切りだと思いませんけど、9行ってればよかったか。スノッカーの皆さん。3、8だったら3行ってればよかったな。別におかしくないと思いません？いやだから、3番売らないよ。だからね、8番みたいなさ、考えの方合わせてほしい。もうセオリーとして。つむらは役に触れない。騎士を触れない。騎士は勝手に出てくれる役に任せる。最後の発言って俺結構村目に見えたんですよ。自分の確かに村っていうのは狩人を隠したいはずだから。させたいじゃなくて、騎士を確定させたいじゃなくて、つむらなんだからチームのために黙っててほしい。全員、つむらの人は。それに透かせばいいだろうっていう人がいるから困る。見えなくなる。黒なのか白なのか。透かすやつは狼、狂人だけがやればいい。村の人は一切やらなかったら、簡単に判別できるじゃん。村のやつまで余計なことするから。うん、まあ、それしかないよな。投票が終了しました。1があれだったら負けてやるぜ。追放されるプレイヤーは、それしかないわな。3番の遺言を発表してください。1があれだったら負け。すいません、ちょっといろいろヘイト向けられて、ちょっと怪しかったですね。再選挙取っちゃって。まあ、明日、例ので色にてもらえればわかると思うんで、あとは村の皆さん頑張ってください。はい。1が人外なら負け。夜が更けました。まあ、7、神がまず入って、1が人外か人外じゃないか。6の占い結果次第。4番は2を占えばいいだっけ。そうすれば、6の正体判滅するからね。6は2か1。まあ、1だね。どう考えても1。1黒しか出せないと思うけど、4番目線。どうなんだろう、わかんねえ。あ、1白でもいいのか。4と最終決戦勝負。夜が明けました。昨夜は誰も死にませんでした。発言ターンに入ります。6番のプレイヤーが発言します。はい、お願いします。1白でした。なんで、3、4、6。黒いよな。弁明しかしてないし。ねえことやるな。だから8番が。余計なことしないでほしいんだよな、うん、もう。あのですね、すごい騙された感あると思ってます、皆さん。4番が、3番のことを取り寄すことによって、3、4、ローローなんだけれども、3、4を見せつけない行動。俺の占いを偽でいいのか言ってたけれども、俺は言ってるよね、9が狼、ね、だと思ったから9を占って9が白だった場合の4番の内訳って分かるから。3黒なんだから、6位って終わらなかったら4すればいいんじゃね。思っているんだけれども。で、4番って5番に対して、6目線だと正直、誰なの？呼んだの？もう1は白なんでしょ？何なんだろうなっていうふうに思ったんだけれども、どうするかだよな。4番っていうのは、5番が村だと思ったっていうふうな発言を残して、2番は初心者だからチャット言ってねえのかな。4番目線っていうのは5に黒が塗れない。強人だから分かんないはずなんだけどな、何ていう。あ、5を噛んだって話でしょ。うん。自分で言っちゃってるじゃんって皆さん気づきませんでした。うん、9、1、2、白です。なんで、9、2は新居。4は、3に対して、投票することによって、3、4、ローローを見せつけない3、6、ローローの、9、2、新居っていう風な感じの思考を追わせて、なんていうのかな、3、4を追わせなくなったから、残り俺だけじゃんっていう風な思考に残したかった。俺は4が死んだったら、俺の考えはまあ100当たってたんだな。4すら釣っちゃいけないって。1に白なんか打てないですよ、8番うん、この盤面で。もう8番ですよね。それが俺の心配です。皆さん分かっていただきたい。4釣りで終わりです。4か6だよ。4か6だよ。それは分かってる。のプレイヤーが発言します。はい。3番さん、黒でした。初日に3番さんつってればちょっと楽になったんだけど、6番さん、申し訳ない。6番さんのシーンは俺はちょっと追えなくなってしまった。理由として、1週、2日目にね、
4番さんと3番さんはつながるんだよね。つながるところを指摘しなかった6番さんは、まあ正直皆さんもそうなんだけど、4番さんと6番さんって3番さんと2人ともつながるんだよね。黒として。どっちかロールとしてもね。つながるんだけど、まあそこもちょっと言えなかった、自分も言えなかったんだけど、自分もちょっとね、発言早くて、あ、そうだなと思って、まあ3番に入れるとはもう決めてたんだけど、2番さんって初日と2日目ってどこ守ったんですか？チャットで教えてくれるとありがたい、ね。慣れてないせいなのか、チャット折ってないから、9番さんがね、初心者が4守りの7守り。うん、それ臭いんだよな。そう、9は慣れてるっていう点で。8番さんが例の守らなくていいって言ったけど、F2 例の守るでしょ。って俺思うけどね、位置隠してる例の守ると思う。2番が答えを。9番さん多分強靭じゃんと思ってけどね、間違いなく、ほぼ。でもなの、同じかい。マジか。いやー、どうかな。俺もさ、行きたかったんだけどよ。橋はいきなり、スムラスカスは俺つるわって言うしよ。いや、でも6番さん、そっ、おかしいってわけじゃないんだけど。ってそしてそこ、3番さん釣りをするもよかったんじゃないかな。まあ、どうもね、プレイする方が3番さんにあんま触れなかったでしょ。3番釣りはいいんだよ。うん。3番釣りをしてくれたら、俺も3番釣りで入ったんだよ。それなのに簡単に釣れるやつは釣るわ、スムラスカスはってやられるとね、黒く映るのよ。はい。昨日の発言で3番の発言が黒すぎたけど、昨日は占いの決め打ちだと思ったので占いに行きました。昨日の投票で6番と3番だけが4番に行っているのを見たら、6番が狼なんじゃないかなと思います。ずっと巨人で見られてますが、別に巨人で見られててもいいですよ。今日占い決めてかかってるんで、じゃあ6行けばいいと思う。俺は4行っちゃダメだと思った予感はした。基本的にあんまり、ね、意味ないと思ってるから守んない。で、2日目守って、1日目噛まれたらしょうがないけど。なんで俺噛まれたのかがよくわかんないけど。3日目まで生き延びた方が、サンクロ落ちてるでしょ。だからそっちのがいいと思って、7番は1日目守ってません。で、4、6だったら4のが死んだと思ったから、1日目4守りました。はい。で、まあ、1番3隠しろでしょ、これで。で、そうだな、2番のがね、初日囲ってんのかなと思って、2番狼あるのかなと思ってたけど、3黒落ちてるからね、2番強靭なんでしょ。で、その場合って、3番の相方だったら4より6のがあるんじゃないかなとは思うけどね、4番の1番占いでしょ。1番占い。あ、そうね。まあ、1番占うがね、6進めって言ってるから4番の1占うがおかしくはない。6番の9占いは明らかにおかしいよね。うん。騎士なんかね、ほっとけばいいんだよ。うん。最後の盤面でしょ。順番に釣ってって、グレー詰めてから。うん。で、騎士に狼出たらやばいよねっていう時に占えばいいだけだから、まあ今日6番いきますよ。1番のプレイヤーが発言します。最初ね、6番さん新目で見てたけど、今日6番さんおかしかったのが、1に白なんか出せませんよって、6番さん逆に1に白しか出せないんですよ。3が黒で、霊能噛めなかった時点で。ってか話ですね。両方とも2も9も占ってて、両方とも白出てる段階で、対抗に黒ってことしか言えないから。みんなが6信じてたでしょ。いや、なんかあんなに発言ないですか、そんな発言するのかな、するのが。テオリーならもう、うん、2人、2、2、2、0、2か、2、1、2か。1のセオリーが4か6なんだよ。占い師になっちゃうんだよ。でも4の可能性もあったから、俺はいけなかった。でも9番、9番さん強靭じゃないの。簡単に9番に行かなくて良かった部分もあるわ。その視点すぎて。8か3だったらね、3に行きたかったんだね、8番。だから村が、あのね、自分が推移しやすいように、騎士が出てほしい。自分は村の時に言うでしょ。その考えをしてほしい。自分、スムラなんだから、騎士の人の気持ちを考えて、騎士に任せるなんだよ、正解は。任せるしかないんだよ。それを やってくれない人たちがいるんだよ。自分のことしか考えないで。山さん、守った理由、それ、あの、4から6を守りたいと思ってたんですけど、ちょっと、山さんの方が、ちょっと、個人的には納得ができたかなと思って、ね、野さんが。何チャットが遅いんだろう。こういうところだもんよ。早くチャットってほしい部分も。まだ慣れてないせいもあると思うけど。答えが分かんないんだけど、どっちも。結局、9番が強靭だとして、新芽が下がる行動ばっかりしてるってことだよね。思ってます。
なんで出たかぐらい言ってくれて、噛まれたら嫌だから出ましたとか言ってくれればいいんだけど。まだ迷ってるんですけど。言い慣れ頼んでないのに出てくるし、チャットが遅いっていう、初心者のあれを考慮して、まあ、結果見れば分かると思うけど、人名が落ちる行動になってるんだよね、2番の行動。よく言ってたんで。うん。6番かな。ただ一応補正をかけなきゃいけないんだけど、2番初心者っていう。主人が口頭でも、狼の味方すると思うなよ。うん、別に票替えで狙ってるっていう可能性もあるからな。どこにもヘイトも行かないからって自分に入れる可能性があるからな、狂人狙いはな。ぶっちゃけどっちも狂人は出てきた。うん。2番に関してはわからないだからな。うん。わかるでしょ。本当に。いや、俺の占いってさ、何がおかしかったんっていう話ね。いや、普通にさ、もう6人投票集まってるから自分もう流そうかなって思って。オーラは俺は感じ、予感を感じたから、4番、何言えばいい？あのままだったらやばかったぞ。俺のどこが黒曜石だったら4位って5番さんは白で置いたところ。でも6番さんが狼だったら俺が悪いんだけど。君も5番さん白だと思ってたんでしょ ?4 が狼だったら白に6番さんの意見でさ、5番さんそれ白で。なんか言っちゃダメな予感がしてんだよ。みんなが6を押してたら。それをマークしてついたってことでしょ ?9 にどっちか行ってでも。その点において6番さんの言ってることやばかった話だしね。今日は6番さん。3黒が出なかったわけだし。ありがとうございました。うん、できたら8番頼むわ。スムラの、だから騎士に出てほしい。自分の推移のためにっていう考えは捨ててほしい。騎士のためにも何も言わない。これが正解だから。村はそれを徹底すること。騎士に任すって方は。それでまあ終わらなかったらね。俺、初めから4番って言ってなかったら俺が大先輩だね。追放されるプレイヤーは。よし。だから言っただろ、4つっちゃいけないって。その予感だけは当たってたよ。負けるかと思った、マジで。